吉田忠智君、川野義弘君、佐々木さやか君、倉林明子君、福島みずほ君、矢倉克夫君、杉久武君、吉川優美君、田村智子君、上智子君、秋野幸三君、新妻秀樹君、平木大作君、江島清君、木原拓君、西宗平君、大門美吉君、若松兼重君、谷合正明君、横山真一君、若林健太君、藤川正人君、中原弥一君、井上聡君、小池晃君、浜田正義君、山本かなえ君、山本博君、磯崎陽介君、藤井元幸君、北川一生君、市田忠義君、山下良樹君、荒木清弘君、山口夏夫君、魚住雄一郎君、西田誠君、長澤弘明君、瀬古広重君、江藤誠一君、山谷恵理子君、赤池正明君、長谷川岳君、大家聡君、宇都隆君、森谷博君、山下雄平君、山田修二君、渡辺美樹君、堀内恒夫君、宮本修二君、三宅慎吾君、三木徹君、前立昌司君、堀井巌君、渡辺武之君、石井正弘君、石田正弘君、大野安忠君、太田房江君、大沼瑞穂君、北村恒夫君、古賀雄一郎君、牧野隆夫君、三原淳子君、中西祐介君、熊谷豊君、磯崎義彦君、上野美智子君、石井博夫君、赤石清美君、野上幸太郎君、小泉昭夫君、二之湯聡君、松村義文君、水落俊英君、野村哲郎君、愛知次郎君、末松信介君、中川正春君、有村春子君、宮沢洋一君、林芳正君、岡田直樹君、岡田博君、金子源次郎君、鶴保陽介君、関口正和君、岩木光秀君、伊達忠一君、高貝恵美子君、岩井茂樹君、平野達夫君、松沢重文君、伊藤和恵子君、足立正史君、青木和彦君、新井博之君、脇正史君、朱浜亮君、谷良子君、馬場誠司君、羽生田隆君、二之湯武志君、長峰誠君、中泉松次君、豊田敏郎君、上月良介君、酒井康之君、島田三郎君、島村大君、高野幸次郎君、高橋克典君、滝沢求君、滝波博文君、石井純一君、山田敏夫君、丸山和也君、森雅子君、丸川珠代君、古川俊治君、西田昌司君、塚田一郎君、吉田博美君、松山正治君、山本純三君、井ノ口邦子君、片山さつき君、松下新平君、福岡貴丸君、佐藤信明君、溝手健生君、柳本拓司君、岸光一君、武見敬三君、
山崎努君、橋本聖子君、山本一太君、木村義雄君、小坂健二君、河野池義忠君、山本太郎君、森本真治君、磯崎哲司君、石上俊夫君、安井美佐子君、浜野義文君、小西博之君、石橋道弘君、大野元弘君、西村正美君、道子茂君、斉藤義孝君、徳永恵里君、田代薫君、難波昌司君、江崎隆君、柘植義文君、野田国義君、金子陽一君、吉川沙織君、牧山博恵君、風間直樹君、相原久美子君、林久美子君、石井みどり君、広田はじめ君、藤末健三君、小立元幸君、大久保勉君、白真君君、足立真也君、藤本裕二君、島尻愛子君、佐藤正久君、柴博和君、柳沢光義君、小林正夫君、藤田幸久君、大塚康平君、ナタニア正義君、山東明子君、尾辻秀久君、中曽根博文君、山崎正明君、越石東君、上本美恵子君、田中直樹君、畑雄一郎君、郡司明君、新馬和也君、和田正宗君、渡辺道太郎君、田中茂君、清水隆之君、浜田和幸君、薬師寺道夫君、幸田邦子君、山口和幸君、東徹君、有田義夫君、中野正史君、中西健二君、井上義行君、藤巻武君、蓮舫君、大島楠夫君、江口克彦君、水野健一君、山田太郎君、木間光夫君、柴田匠君、水岡俊一君、津田弥太郎君、中山京子君、松田幸太君、アントニオ猪木君、真山雄一君、川田雄平君、小宮山義治君、益子照彦君、福山哲郎君、櫻井充君、小川敏夫君、長浜博之君、小野次郎君、室井邦彦君、前川清重君、加藤俊之君、小川克也君、直島正幸君、北沢利美君、柳田実君、前田武志君、枝さつき君、寺田助史君、片山虎之介君、戦後70
山本君、速やかに投票を願います。山本君、速やかに投票を願います。もう投票カゴ閉鎖いたしますよ。どうぞ投票してください。はい。投票しなさい。閉鎖しますよ。投票漏れはございませんか。投票漏れはないと認めます。投票箱閉鎖。これより開票いたします。投票を3時に計算させます。議場の開鎖を命じます。ご静粛に願います。投票の結果を報告いたします。投票総数238票、白色票148票、青色票90票。よって両案は可決されました。本日はこれにて散会いたします。